さてそれではですね、第2部始めていきたいと思います。皆さんチャットでもいろいろ意見いただいておりますし、会場からもですね、質問をいただいております。なるべくたくさんの方の意見を、お答えしていきたいと思いますが、もしかしたらまだ、全て答えられないかもしれませんが、今日ですね、フロアに、会場に来ていただいている、フロアの側の方から何人かちょっとも、発言をお願いしておりますので、まずはですね、トップバッターで農民連の、斉藤さんからちょっとお話をお願いしたいと思います。今マイク行きますので、はい、マイク行きますのでちょっとお待ちください。ご紹介いただきました農民運動全国連合会の斉藤と言います。発言の機会を与えてくれてありがとうございました。私たちは全国で農民のとして、実質的な運動を頑張ろうということで30年活動してきましたけども、今回の秋田こまちRの問題については、実は2018年だったと思いますけども、国連で、農民の権利宣言という宣言が採択されて、その19条に種の農民の種の権利という条項があるんですけども、私たち農民連が種の問題に関わり始めたのは2010年の名古屋の生物多様性条約締約国会議からが本格的な運動なんですが、それと合わせてその頃からずっとその農民の権利宣言について国際的にいろんな権利を主張をきちっとやろうという運動が起こって、その一環としてさまざまな運動に関わってきたわけですけども、今回の秋田こまちRがの問題が突然出てきたっていう背景についてなんですけども、私たちどうもここいろいろ考えてみますと、尹薬さんもそれから相馬さんもおっしゃってたんですけども、今政府が進めている輸出戦略、農産物の輸出戦略がやっぱ根底にあるんではないか。でそれは取りも直さず、最近テレビのコマーシャルで農業の工業化っていう言葉がかなり出てきていると思うんですよね。ダイバーハウスなんかをひっくるめて、これからは農業の工業化だとか、新潟のおじいちゃんがドローンを使って頑張ってるとか、そういうさまざまなテレビコマーシャルがあるんですけども、それに象徴されるように、今政府はこれから2050年には農民が担い手が農民、いわゆる農民と言われる人は30万人になる、そういうものに対応するためにどうするかという、そういうような観点から今度の農業基本法をいろいろ議論しているわけですよね。そして農業基本法の原案が2月の下旬に出されたときに、私たちまさにこの秋田こまちRとの関係で見事に一致しているな、見事にその狙いを明らかにしているなと思ったのが21条農産物の輸出に関する措置ということが盛り込まれていました。こういうふうに書いてあります。農産物の安定的な輸出を確保するために、国と民間との連携により、輸出の相手国の多様化や輸出の相手国への投資の促進、その他必要な措置を講ずる。要するに輸出を安定的に輸出するために相手の国に投資をしたり、技術を持っていったり、そういうことを大いにやりましょう、日本政府としてですね、そういうことを言っているのと、その逆に農産物の、ごめんなさい、今の方は輸入ですね、輸出の場合、農産物を輸出、そういうものを農産物を輸出相手国で作ったものを日本に持ってくるときには、企業の力を大いに使いましょうと、そういうふうなことを書いてあるわけですね。そういう点から考えますと、今回の秋田こまちRの問題はまさに趣旨を突破口にして、農業全体を工業化していく、農民のいない農業生産を作っていく、そういう狙いを今度の農業基本法では明確にしているというふうに言って過言ではないと思うんです。ぜひ条文を21条22条を読んでいただ
で、インターネットでも検索できますので読んでいただけると分かりますけども、本当に私もこの問題出た時に、ずっとこういう活動をやってきて、ここまで書くのかという、日本の政府が日本の食料を誰に委ねるのかということが非常にはっきりしてきた。でその一つの象徴がこの秋田コマチュアル、いわゆる種を独占する、まさに谷口先生がおっしゃいましたように、本来食べ物というのは国民一人一人が選ぶ権利があるし、農業だったらば農業生産をしているその農民がどういうものを作りたいか、どのように作りたいかというのはそれぞれが生産する農民の権利のはずなんですね。それをないがしろにするような政策はやっぱりきっぱりと反対していくということ、これを変えていくという、そういう運動を一緒に頑張っていっていきたいと思っています。よろしくお願いします。以上です。はい、ありがとうございます。今いくつかですね、農業の工業化だとか輸出の問題だとかあって、多分コメンテーターの方々、俺がちょっと答えたいよっていうのはあると思いますが、ちょっとそのまま次の方の質問、お話に行きたいと思います。生活協同組合の組合員としてね、活動されているお二人、小松崎さんと小野寺さん来られてますので、消費者の立場からどうかということでお話しいただけますか。私は生協パルシステム東京の小松崎と申します。私は質問としてなんかあるなと、わからないことがたくさんあるのですが、消費者食品を学んできたこともありまして、この度のイオンビーム14ビームを照射したお米というものが本当に安全なのだろうか、残っていないのだろうかとか、人体への影響はどの程度のものなのだろうかという、そういう心配ももちろんあります。その辺で自分の生協にも Q&A がありまして、聞いてはいます。そうしましたらば、残存するといったこともありません、安全ですというきっぱりとした返事をもらいましたのですが、実証方法は何だったのだろうという疑問もまだ残っているままなんですね。ですからどういう形でこの止めさせるというか、止めてほしいという願いを表したらいいのかというのが今一番したいことであります。ありがとうございました。今日はいろいろなお話を聞かせていただきました。はい、ありがとうございます。じゃあもう一人欲しかったらお願いします。難しいことはわからないんですけれども、すごい素朴な質問で恥ずかしいんですけれども、今パルシステムに入っているんですけれども、その生産者の方々がね、知っててそれを賛成されてるのかどうか、その辺をちょっとお聞きしたいかなと思っています。はい、じゃあこれまた後でね、相馬さんからお答えいただければと思います。じゃあ続いてですね、今、生活組合の、組合員の方からのお話を伺いましたが、逆にですね、生活組合、生活協同組合の、運営している方々も今日来ていただいておりますので、じゃあコープ自然派の、河合さん、横川さんおられますので、はい、どうぞお願いします。はい、生活協同組合コープ自然派兵庫から参りました横川と申します。今日このような機会に参加させていただきありがとうございます。コープ自然派ではですね、グループ全体で14ビーム、生島に対しての反対姿勢を持っています。この問題はですね、地域の文化の継承、有機農業の原則を阻害し、問題の本質理解がですね、行政にはやっぱり不足しているということに、私は特に残念な思いを持っています。兵庫県では2027年にコシヒカリ環一号の導入が検討されていましたので、私たちも昨年ですね、飲薬さん、川田さん、谷口さんのご参加いただきまして、全国から参加者を集う学習会の開催と検討の面談を行いました。兵庫では私たち以外にも他団体の方々が行動しですね、その影響かどうか分かりませんけれども、現在は兵庫県での導入時期っていうのは未定という回答をいただいています。ちょっと私がお聞きしたいのは、その後兵庫県の、含めてですね、行政の動きなど、情報があれば教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。河合さんの方は良かったですかね。はい、
はい、コープ自然派四国の河合と申します。今日はどうもありがとうございます。まあ、素朴なちょっとこちらも質問になってきます。まあ、地域でこの問題 の、 その認知っていうところですね。私ども、特に私は四国の方で活動をさせていただいていることもあってですね、秋田小町 の、 その、育種みたいなことがちょっとなかなかない地域ではあるんですよ。でそういったことも含めて生産者、消費者ともにですね、この14ビームの問題等にですね、まあ、なかなか初めて聞きましたというような方がやっぱり非常に多い。で、まあ、かたや進めようとしているこの秋田県の中で生産者 の、 の認知、まあ、農家さんがどう思われているかというのは多分後ほど相馬さんからご回答いただけるのかなと思ってはいるんですけど、一般に県民がどういう反応を示しているのか、これはそれは14ビームの問題もそうなんですけど、まあ、その根源であるそのカドミウムのことですね、まあ、そこら辺 の、 その、認識みたいなものがですね、県民の中でどういうことが醸成されているのか、どういう考え方になっているのかっていうようなことのその雰囲気みたいなものもですね、教えていただければと思っています。もう一つ質問いいですか。秋田県の中でそのカドミウムの、そのカドミウムがその土中に、存在しているという地域が、まあ、点在している率が、まあ、他の県と比べると高いということなんですけど、これはもともとその土地に固定された状態であるものなのか、それとも地中から例えば地下水であったりとかですね、雨水であったりとか、用水なんかを介して流れてきたものが常にそこにあるというようなものなのか、そこら辺またご回答いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。あとじゃあフロアからもう一方ですね、お米屋さんの立場で、ちょっと発言いただければと思います。伊佐子さん、お願いします。台東区で、1906年からかなやって、僕らで3代目なんですけど、僕自身は45歳まで教員やって、まあ、社会科の教員やってまして、それこそ緒方村なんかもいろいろ教科書書く連中と一緒に訪問したりですね、農家のことは、食管法時代だから直に取引しちゃいけない時代に、事業の教材という点でいろいろ農家とお話しできた、まあ、それが結局1993年に僕は教員から米屋に転じたんで、他一気に大凶作の年ですよね。だから一気に流通が自由化しまして、1995年に食管法なくなりますけど、あの時に NHK に出て、実は話したのは僕なんですよね。どうしてかっていうと、うちは農家と直につながる、つまり農家のこだわりを含めて心根とか心意気も含めて売るっていうね、でそういう売り方をしたので、まあ、それこそ社会科の資料集なんかにも載ったりとか、まあ、結局これが一つの新しい道なんていう感じになったんでしょうね。して東京の主だった米屋さんも随分見に来ました。どういう売り方したのかっていうと、玄米で置いといて目の前で精米するやり方なんですよ。でそうすると玄米で食べる方もいいし、あとはもうブズキにするのは全部サービスですからね。で白米にした途端にもう劣化始まりますから、袋詰めにして売らないと、そういう売り方をしたんですね。でこれかなり東京の主だった米屋さん見に来ました。でその中からまあフィーリングの合う人たちと、グループを作ってっていうようなことをやってきました。それで実は今ここでも伺いたいんですけど、ご飯茶碗一杯の値段って皆さん頭の中にあります？自分が買ってるご飯のどのくらいの値段のご飯食べてるかっていうのあります？意外とこれ知らないし意識してないんですよね皆さん。
簡単に言えば男の茶碗で言って、7000円の米だから、これ雪米ですよね。1キロ、あ、10キロ7000円だったらこれで50円ですよ。だから10キロで1万円の米で70円です。だから10キロで1万4000円の米で100円ですよ。テーブルの上でこんな安いものあります？他にアンパンだって100円じゃ買えないでしょ。それをね、もっとね、国民全体に広げなくちゃいけないんじゃないですか。まずそこからだと思うんですよ。それからね、まあ、長い時間あれですから、R の話は出ましたけど、新潟のコシヒカリって皆さんただの新潟のコシヒカリと思って買ってません？これコシヒカリ BL っていうのに変わってんですよ。で、結果的にどういうことになってるかっていうと、かつて、まあ、要するに業界誌で証券アドバイスってなりますけど、あそこに相場のあれがずっと出てますけど、魚沼も新潟の経済連が BL にした途端にですね、魚沼も一般コシもどんどこどんどこ値段が下がって、で今どうなってるかっていうと、ゆめぴりかの方が一般の新潟コシヒカリより上ですからね。つや姫はもっと上ですよ。だから新潟ブランドがなくなったんですよ、 BL にして。で、なんでなくなったのか、皆さん知らないのにね。要するにね、10人のうち3人は鋭いんですよ、味覚が。でもこれみんな主観的なもんだから、自分が鋭いかどうかなんて知らないでしょ。僕だって分かんないですよ、他の人と比べようないから。ところがね、まあ小売店っていうのは、まあ、もう本当に絶滅危惧種みたいに今なってますけど、 米屋っていうのは、あのね、いろんな人が食べ方比べられるんですよ、お客さんを。そうするとね、例えば新潟のコシヒカリ BL になるときにうちは何頼んだかっていうと、従来コシで栽培してください頼んだんですね。してそれを了解してくれた人のお米は続けたんですよ。ただすごい人もいてね、自分で認証団体立ち上げるようなすごい人もいたんで、その人は県の方のにもメンツというか、まあ、顔立てなくちゃいけないっていうのがあって、 BL でっていうんで、まあ、そろそろちょっと、はい、はいはい、それでその BL でやったらどうなったか、今まで売れてたものが半分になったんです。それからそのお米で従来コシで納品してたデパートの料亭がどういう反応したかっていうと、3年目ぐらいで今回の米違うよって反応してきたんですよ。して生産者が聞いて、ごめん BL 送っちゃったって言うんですよ。だから味覚の鋭い人は分かっちゃう、ね、ちょっともう時間がそろそろ終わりなので、はいはい、だからその点皆さんの味覚、そこのところが非常に大切だっていうことを お話ししました。すいません、はい、ありがとうございます。さて、いくつか質問が出ましたのであれですけど、まず最初輸出のこととかについて、あとはその有機チャットでもですね、この R になった時に有機認証できるのかみたいな質問がありましたので、この辺は久保田さんからお話ししていただいていいですか。そうですね、特に有機認証とか、あと輸出した時に EU とかでどうなるのかみたいな話もあるんですけど、まあ、分かる範囲で、はい、結構です。そうですね、分かる話から、まあ、輸出の話は陰薬さんの方がご存知だと思いますが、有機認証に関してなんですね、これはですね、原則として例えば EU の有機の基準であるとか、それからアメリカの有機の基準であるとか、原則として、放射線は使わないというような、まあ、そういう原則があるんです。ただし、具体的な有機の基準そのものですね、これをこうしてはいけないとかってなりますと、放射線を使ってはいけないの中身はですね、まあ、照射じゃがいもっていうのがありまして、
昨年度亡くなりましたけれども、商社食品商社食品そのものの保存のためとか殺菌のためとかじゃがいもの発芽を抑制するとか、まあ、そういう、保存や加工の段階で放射線を使わないという基準そのものはあります。コーデックス委員会の基準にもあるんですね。まあ、ただし放射線育種育種の品種を作る段階で、放射線を使ったもの放射線育種のものですね、ガンマ線を使った育種であるとかそれから14ビームを使った育種であるとか、まあ、それについては言及がないんですね。規定がないんですよね、というようなことなんですね。ですから日本の農林水産省はですね、言及がないとというのは使ってもいいというふうな解釈をしたんだろうと思います。それでつい最近ですけれども有機ジャスに関して Q&A というのを農林水産省が出しているんですね。結構膨大なものなんですけれどもそれの中に質問が新しく加わっていました。放射線で育種された種ですね、そういうものを使っていいんですかと、それはいいですよと書いてあるという、まあ、そういうことで、まあ、文書が私は勝手にできちゃったと、少なくとも消費者が知らないところでできたんじゃないかなと思います。ということで農林水産省はそういうふうに言ってる。ただもともと有機農業の原理とか原則ですね、そういう人為的なもの自然の摂理から離れたものそういうふうなものは使わない、そういうものが有機の基準になってるわけですよね、というようなことで、というような状況です。はい、ありがとうございます。あと次ですけども安全性の問題が出てきましたありましたけども、その安全性っていうのは県とかねいろんな方ところは安全だということを言ってるっていうことで安全性のこの実証はされたんでしょうかと、もしされてたらどうだっていうことで、これ川田さんとか谷いかがですかね。安全性の実証の論文はないですね。この遺伝子を壊してこうなった、遺伝子はこうなった、それからアミノ酸はこう変わったっていうのはあるんですけど、それがその例えば動物実験になんかは一切ないので、まあ極端に言えばいきなり人体実験に入る、これはゲノム編集も一緒なんですけども、そういうレベルじゃないかと思います。はい、ありがとうございます。あと、はい、じゃあ、あと、ですね、いくつかありました。他の県でどんな動きがあるのかというような、質問もありまして、今チャットの方でも、別の県で、秋田小町 R ではないんだけど別のものでその、コシヒカリ環1号との、広大交配種みたいなものを研究しているというような情報があるっていうところもありますけれども、そういうことで今どこでどんなことやってるかという情報をお持ちの方いますか。はい、これですね、県によって情報を公開しているところと公開してないところがあるんですよ。なんか種子条例作ったけどもどういう形でね公開し情報を公開しているか、例えば宮城県とか山口県は公開されてます。残念ながら兵庫県は公開してないんですよね。だから兵庫県の状況というものは分からない。だから県議の人とか交渉しない限りは情報出てこないと思うんです。ただ、兵庫県では、4割ちょっと占めているコシヒカリをコシヒカリ環1号に全量転換するということは検討されていたと、これは今のところ止まっているけども再開する可能性、いつ始まるかというのは分からない状況で、実は一番最初にやろうとしてたのは宮城県でして、宮城県はもう3品種作ってるんですよ。で3品種のうちの1つはもうこれダメだってことで諦めたんだけども、まだ2品種残ってまして、これがいつ始まるかっていうのは分からない状態。そして
今一番よくやってるのが山口県なんですね。山口県はもう5品種作ってまして、で5品種のうち の2つぐらいはちょっとあんまり見込みがないって感じだったと思うんですけども、この3品種に関してはいつ始めるかわからない、2025年から始める可能性っていうのは僕は十分あるんじゃないかなと思います。で山口県とか宮城県はこれ情報を公開してますので、検索することで、あ、コシヒカリ寒一号系のもの、宮城県は一目惚れっていうものと交配させて作ったものをいっぱい作ってると。山口県は何だったかな、ちょっと今忘れました。これは調べられるんですけども、他の県がどうなってるかっていうのは公開してない県に関しては全くわからないんですよね。だから今動いてることがわかってるのは秋田県、宮城県、兵庫県、山口県だけです。埼玉県は栽培実験まではしたけどもうまくいかなかった。共通して言えるのはみんな収量不足なんですよね。これが今日川田先生の方から言っていただいたね、マンガンが吸えない、生命として弱いんじゃないかみたいなところが関係してるのかもしれませんけども、あとすいません、一つ商業栽培が始まった県、日本で唯一やってるのが石川県です。石川県は2021年に産地品種銘柄として栽培が始まりました。しかし、翌年には、これね、生産量が半減しちゃった。その翌年どうなったかっていうと、生産する人いなくなっちゃった。どうだったかっていうと、やっぱり収量が足んなかった。だからこれはもう農家にとってはいいことない、証明されてると思うんですよね。まあ、そんな形でちょっとこの動きっていうのは僕は秋田県にとっても大きな打撃を与えかねないと思いますので、早くこれ元の政策に復帰していただく必要があるかなというふうに思います。はい、チャットの方にいただいたやつでですね、山形県ではつや姫とコシヒカリ寒一号との交配種を、まあ、試験場で栽培していると、まあということが分かったってことでね。でこの方からの質問なんですけども、そのこういう14ビーム照射育種などというのは原子力村とのなんか結びつきがあるように思うんですけど、いかがでしょうかって質問なんですが、これは川田さんかな、院役さんかな。まあ、実は私も今のご質問にあったようなことが背景にあるんじゃないかと思ってます。それともう一つはですね、このコシヒカリ寒一号を開発した石川さんという方はですね、実は秋田県横手市出身の方なんですね。そして原子力村の専門家なわけです。その人がその農研機構と協力して、まあ、開発したのがコシヒカリ寒一号なんですね。で実はこの結果的に見ればその14ビームで作ったコシヒカリ寒一号秋田小町と、それからゲノム編集で作った米とは全く一緒なんです。これはもう中国でゲノム編集で全く同じ遺伝子を壊して論文いくつか書いています。全く同じ結果なんですね。だけどもその開発過程から考えればゲノム編集なんかやろうと思えば一人でもできるわけですよ。でしかも特定の遺伝子標的を狙ってストレートに壊せるわけですね。ところがその14ビームというのはやっぱりさっきもお話したんですけど、2000検体とかに照射してその中から都合いいのを選ばなきゃいけないっていうので、ゲノム編集と比べたらもうとんでもないなんていうかこう労力がいるわけですね。でなぜそれにもかかわらずわざわざその14ビームをこう日本が先端を走ってるんだみたいなことを言ってるかというと、やっぱり原子力村の生き残りをかけたっていう面があるんじゃないかなと私も思ってました。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと別の質問に行きますけども、秋田県の方のこう意識を聞きたいということで、これは谷口さんあたりかなと思うんですけども、お答えは、秋田県民の方に県民アンケートをしてないんでしょうかというようなことと、もう一つ県会議員の方たちはどんな認識なんでしょうかというような質問が来てます。ちょっと難しいかも分かりませんが。
はい、県民の人たちはまず一番最初から情報がなかったので、どうしていいか分からなかったというのが去年の春ぐらい、春から夏にかけての状況だったと思います。で、先駆け新聞がいろいろ問題をこう提起してきたので、なんていうか懸念を持つ人も増えてきたと思います。私が目の周りの人に聞くと怖いよね、食べたくないよねって口揃えています。理由はさっき私が申し上げたように、とにかく今秋田小町があるんだから、なんでわざわざそれを小町に変えなきゃいけないのかって、もう本当に当たり前の感覚から来るんですよね。でも残念ながら県庁はですね、住民アンケートはしていません。多分反対が多くなること分かってるんでしょ。今積極的にとにかく無我夢中で安全性を訴えています。小町あると小町は同じなんだという PR をたくさんして、何でしたっけ、 NHK のニュースによると、そのために新年度予算1300万円かけてやるんだそうです。で、県民がそれを信じた頃にアンケートをして、やっぱり安全だというのを待ってるみたいなね。なんかね、本当にこれが民主主義の国かと思いますけど、そんなのが状態です。で、県民もなかなかですね、東北の田舎なので、声を上げてですね、自分が先頭立って運動していくっていう人は多くなくて、それで声を上げた人は周りからこう足引っ張られたりいじめられたりしますので、皆さんやっぱりこう黙ってこう心配しているというのは現状ではないかと思います。秋田県の県会議員何人かにこの話が出たときに、まだ県会議員が集まってどうのこうのっていう前に何人かにこの話をしたんですが、怖がって誰も乗ってきません。それでいっぱい飲めばいい話できるかなと思って3人ぐらい呼んでいっぱい飲んだんだけど、ダメですね、怖がって。ほとんどが自民党です。で、社会党の加藤さんという方は頑張ってるんですけども、他の人方はもう一切触ろうともしません。それが現状です。それは積極的に推進するわけでもないってことですか。逆に言うと、こう R の R をどんどん進めましょうという声を上げているわけじゃなくて、ちょっと触らぬ神たたりなしみたいな感じなのか。多分ですね、私、学者なので、生の声はね、相馬さんみたいに酒飲んで聞き出すようなわけにいかないから推測ですけども、やっぱりね、例えば、緑の食料システム戦略ありますよね。あれができてから各都道府県でいろんな動きが始まっていますけども、非常に都道府県ごとの差が大きいと思います。以前からその環境汚染型農業に取り組んできた県はこれぞとばかりに先に行ってるんだけれども、今までずっと観光栽培に浸ってきた県はですね、どうしていいか分からなくて、それも県庁から議会から農業試験の職員がみんな同じです。農薬を使わない有機農業ってやったことがない、ね、そんなものは岸田がやることなんだって、変わり者がやることなんだって排除してきて済んだわけでしょ。で、秋田小町というブランドにあぐらをかいてずっとやってきたもんだから、それを変わるものを考えることができない。言ってもね、考えようとしても考える素材がないからですよね。しかも勇気もないしね、勇気に考える勇気もないか、はい、だから本当に観光栽培にどっぷり浸ってる県の、停滞してる象徴みたいなもんじゃないかなと思います。で、次の質問なんですけども、R じゃない元々の秋田小町を継続して作りたいという農家はどうすればいいのかというようなことと、もう一つはそうやって、従来の秋田小町を作付けしたお米はどうやって売るんですかと、売っていくんですかというような質問があるんですけれども、いかがでしょうか。今の質問の中の最初の部分ですね、現に私が秋田小町の種を大潟村で作って、大潟村で必要な農家にやるということを考えて、ただこの時に非常に問題だったのは、秋田県の農協組合長会議、秋田県内にある農協の組合長さんが全員集まって、県が行うこの一斉に秋田小町 R に転換するということにもろ手を挙げて大賛成をしたわけです。その中にうちの組合長もいたので、これは組合長を通してはいかないので、専務が酒飲んでる仲間なので、専務をたた焚きつけて、でもともと私と一緒に筑波に通ってコバルトの勉強したり育種の勉強したりしてきた仲間ですので、
いや、もともと大潟村秋田小松の採取法いっぱい持ってて種の生産してますので種さえくれやできるという頭の中にあったのでやろうよと、時たま知事が変なことを言ったことといろんなことでいろんなとこからアピールがあったことから県の農政部の次長がもしどうしても必要なところがあればやぶさかではないという発言をしたのですぐ県庁飛んで行って、おいお前ら次長がな、部長じゃないぞ、次長が言ったんだけどいいのかと。いや県庁の証言は分かりません、下っ端ですから分かりませんって、我々は分かりませんけども、だけど言った以上これねもう出ましたので堂々とね公的に出たのでこれはやれるということで私はやったので、大潟村では来年を作る種子の生産をするための原種がもう来た、昨日確認したら来たそうです。で今年種を最終法で作りますということと、他の地域で作りたい人がいたらその人はぜひ地元 の農協行って、今農協と農協って言わないんですね、どこ行っても JA って言うんですね全国どこ行っても JA で、なんていうところの JA なのかね、わからないんで、だからそうじゃなくてなんとか農協でいいんですけども、地元の農協行ってで1人2人じゃダメですよ、それなりの量を作っていくということを見つけないと県も相手にしてくれません。そんなとこさわざわざやらなくても欲しいところにやればいいんだよ。でこの問題の中で私非常に県に行って喧嘩したのは、どうして R は作って R を作るのにですよ、小松の種が使うんですよ、また一回作る、種ってね一回品種ができればそれずっとそのままそれから取って作るんじゃない、また嗅ぎ合わせて作っていくんです。で作っていった時にこことこことこことこれとこれを小松にしようっていうことなんです。この何番から何番までをこれは小松にしようということなので、一つ作って番号一つが小松じゃないんです。ですから小松 R を作る時にもこれはこことこことこことここを小松 R にしていくっていう作業をします。ですから小松が必要なんです、これからずっと小松 R を続けるのに。ですから種はもともとの種はあるんです。種があるんならそれをね分けてくれればいいじゃないのっていう話を県庁行って話したんですよ。いやそれにはお金がかかるって言うんですよ。おい俺おめえなそんなこと言うんだってば、俺県民税払わないぞって、我が家一族全部県民税払わないからな、お前裁判かけたって負けるぞ、こうやってやるんですよ。そうしないと下っ端の連中はな、給料はで仕事さねえんだもの、ということです。はい、ありがとうございます。とりあえずだから R じゃない小町の種はあるわけで、それをどうやって農家に供給するのかという方法を県がちゃんとやってくれればなんとかできる可能性もあるということですね。はい、ちょっと次の話題に行きまして、汚染の話なんですけども、まずカドミウム汚染などの実態調査という結果を発表されているんでしょうかっていう質問、それからもう一つそれに絡んでですね、そのカドミウムなどを含む汚染水っていうのは、まあ、鉱山開発とか工場から出たっていうのは分かるんだけども、そういう、こう原因がなくなってから何十年も経っていると、いつ頃になったらきれいになるんでしょうかっていうような質問が来てますけども、この辺は川田さんとか院役さんいかがでしょうかね。よろしいですか。今ちょっと聞いてる。だからカドミウム汚染の実態調査とかどうなってるか。実はですね、環境省が、2022年度の全国の農用地土壌汚染地域の調査っていうのを発表してます。それたまたま
まとめてみたんですけども、やはり一番その汚染土壌ですね、土壌先方施行に関わって一番多いのは秋田県で、これは26箇所ですね。でただもともとその指定面積が 1768.2 ヘクタールあったんですけども、現在は指定解除されたのが1740で、指定解除されてないのが28ヘクタールしかないんです。ほとんどはもう指定解除されてるということです。でこれはまあカドミウムと銅に関してなんですけども、実は秋田県よりも解除されてない面積をたくさんあるのが、例えば群馬県とか福岡県とか宮崎県なんか、宮崎県なんかは秋田県の3倍ぐらい多いですね。でそういうことがまあ、あると思うんですけども、秋田県がなぜここまでこだわるのかっていうのはやっぱりよくわからないです。特に全量転換っていうことについては、選択の自由を維持してその秋田小町と R と両方好きな人が好きなものを作ればいい、食べたい人は食べればいいというふうにすれば一番問題ないと思うんですけども、私が実は安全性だけじゃなくて生産者に実は将来的に大きな問題が起こる可能性があると思っているのはですね、さっきちょっとお話したと思うんですけど、中国の研究者がそのNRAMP5 の遺伝子をこれはゲノム編集で壊して実験したんですけども、開花期に高温が続くと収量が 20-30% 減るっていう論文を書いてるんですね。ということはもしこれから温暖化が進むわけですね。で全量転換した場合に膨大な損失が出る可能性がある、県としてもそういうこともちゃんと分かってないんじゃないかと思うんです。で実はですね、このコシヒカリ貫一号を開発した全く同じメンバーチームがですね、化学物質を使ってコシヒカリの突然変異を作ってるんです。でさっき言ったそのNRAMP5 の遺伝子が作るタンパク質のアミノ酸が1個だけ変わった突然変異を作ったらカドミウムの吸収は大幅に減ったと。でマンガンはその通りそのまま吸収できているのでこういう方法もあるんだってちゃんと今論文持ってますけど、そういうことも言ってるわけですね。にもかかわらずなぜその R にこだわるのかっていうのはよくわからない。それからついでにちょっといいですか、もう一つ。実は岡山大学が研究してるんですけども、インドで3000年前から作ってるポカリっていう品種の稲があるそうなんですね。でこれは現在6000ヘクタール作ってるそうですけども、そのケララ州というところはその土壌汚染が結構ある、そこで3000年前からそういう重金属を吸収しない米として作り続けられてきた。それを岡山大学の研究者が全構造を分析して論文を書いてるわけです。そしたら実は大変興味があることに、今コシカリ R で壊した遺伝子ですね、NRAMP5 っていう遺伝子が2つ並んでそのまま残っていると。逆ですよね。農研機構は壊してカドミウムを吸収しなくなったって言ってるんですけども、実は3000年前からその同じ遺伝子が2つそのまま揃っていることで逆にカドミウムは汚染は全くない。ただもちろんマンガンはちゃんと吸収してるわけですね。で、
ただですね、根っこに膨大な量のカドミウムをこう溜め込んでて内部に入ってこないので米は汚染しないということも分かった。ということでその米を使って土壌の除染もできる、まあ、さっきねファイトレメデーションとおっしゃいましたけども、根っこを処分すれば土壌の汚染が減るわけでしょ。そういうことも可能だということを言ってるわけです。ちゃんとあの論文も書いてますし記者会見もやってます、岡山大学で。それと交配したらこれは有性遺伝ですから全く問題がないわけです。そういう方法もある。それからさっき言ったようにその海1号を開発したチームが化学物質でアミノ酸1箇所だけ変えたらカドミウム汚染は減ったけどあのマンガンは減らないっていう、これだってね有性遺伝ですからそれを使ったっていいわけですよ。なぜその間一号にこだわるのかっていうところがよくわからないんですね。でこれはおそらく国、まあこれは勝手な推定ですけども国からのこうプレッシャーとかですね、そういうさっきちょっと言った原子力村の生き残りとの関連もあってそういうプレッシャーがあるんじゃないかなっていうふうに私は思ってます。はい、ありがとうございます。で今出てきたのが、秋田小町 R が、まあ、を進めるためにはこれはやっぱりカドミウム汚染があるから秋田小町 R を使うんだということが、まあ、一つの言い訳っていうかね理由になっているわけですけれども、今の話聞いてるとどうも R を使ったからといってその、汚染が解決するわけじゃないと思うんですけども、根本的にこのねカドミウム汚染をなくしていくためにはどんな方法があるんでしょうか。これちょっと尹薬さんからちょっとお話いただきますか。すいません。あのカドミウム汚染っていうのは実は日本だけが苦しんでいるものじゃなくて、あの川原先生が中国のことを研究されますけども、実は中国もね膨大な地域がカドミウム汚染されてるんですよね。だからすごく研究も進んでいて、あとこれも世界中に及んでますので、世界でもどうやったらカドミウムを吸わない農法できるか、まずその、まあ、安全に作るってことでその農作物のカドミウムを下げるってことと、あとやっぱり農地をあのきれいにしていかなきゃいけない。その時に例えばあの面白いあの研究がありまして、あの有機堆肥ですよね、有機堆肥をこれ入れるとこれあの、まあまあ、あの微生物の力で植物はあのマンガンとかね吸っていけるわけですよね。そうなると、まあ、カドミウムはもう抑制されて吸わなくなってしまう。で土の中に固定されるので安全性に高い。要するに重病ビームなんか使わなくたって有機農業本当にいい意味での土を作っていくことによってこれカドミウムっていうのは影響は避けられるんじゃないか、そういう可能性がこれアメリカ政府のサイトにも研究は載ってます。でところが農研機構 あのやっていた実験見ると土地改良剤しか使ってないんですよね。土地改良剤、まあ、例えばあの、まあ、いろんなあのそのペーハーを変えるような、ね、ものを入れて、でもこれ入れるとお金かかる、お金かかるからやめよう、それでそのこの手あのカドミウムを吸わない品種そちらの方に急にシフトしてしまったっていう印象があります。だけど吸収 しないんですから、いくらコシヒカリ間1号秋田小町 R を植えたって全然減っていかないわけですよ、その地ので。他の作物なんかも関係するし、野生生物なんてみんな汚染されたままですよ。人間の米だけが本当に安全であればいいのかってことですよね。これは将来の日本あの私たちの生活なくなってしまう。そういった意味でもやはり本当にトータルなこの汚染をなくしていく、そういう技術ってものは今世界で各地でも進んでいる。やはり日本の農水省あるいは環境省、農地の汚染っていうのは農水省じゃないんですよ、環境省なんですよ。でも環境省は農業やらないんですよ。農業やらない環境省がやるっていうのは客度しかないわけですよね。客度っていうのはきれいな土を持ってくる。でもこれは農家にとっては自分たちがねせっかく育ててあげた土がね台無しになるんですよね。やめてくれって人も多いと思うんですよ。こんなことで進んでないと思うんですよ。だから総合的な政策ってものが70年代からフリーズしてるのが今の日本だと思うんですよね。だからこれをやはり
ちゃんとした本当の総合的な政策を求めていくというのが私たちはやっていく必要があるんじゃないかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。R を使うことが根本的な解決ではなくて、本来であればそういった根本的な解決を、省庁横断でやっていくべきだということだと思います。ということで、そろそろ時間になりましたので、これ最後、ちょっと1個コメントを読んでこの討議の時間を終わりたいと思いますが、高校生の方からのですね、意見です。高校生の拙い意見ですみません。谷口さんのお話の中で秋田小町 R の安全性の議論が大事なのではなく、全面切り替えに問題があって消費者や生産者に知らされてないということに問題意識を向けるという考え方に納得しました。そして平気で消費者生産者の権利を侵害されることも私たちが抗議していく必要があると感じました。これ高校生ですよ。いや、私自分が高校の時こんなこと考えてなかったので恥ずかしいんですが、ということで、討議の時間は終わりです。5人のパレーラーの方に、拍手をお願いします。さて今日これで、最後大詰めになりました。行動決定期ということで、今日の参加者の皆さんと一緒にですね、東京集会のアピール、を、採択していきたいと思いますので、このアピール文、杉山さんに読んでいただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、では秋田小町を守ろう東京集会アピール案を、読み上げさせていただきます。秋田小町を守ろう東京集会アピール案、2024年3月29日これまで通り秋田小町を食べ続けたい、作り続けたいという声を受けて、私たちは秋田小町をどう守る東京集会に集いました。問題は多岐にわたり、すべてを網羅することはできませんが、次の6つの要求項目と4つの行動提案が浮かび上がりました。秋田県が進めている放射線 14B 育種により遺伝子を改変されたコシヒカリ環1号及びその遺伝子を受け継ぐ秋田小町 R の導入に対して、そしてまたコシヒカリ環1号系統の他都道府県への導入について、私たちは以下のことを国や秋田県などの地方自治体に求めます。1、コシヒカリ環1号、秋田小町 R などの 14B 向き育種品種に関して安全性の確認・規制を求めます。2、地方自治体が 14B 向き育種品種へ全量転換することは従来の品種の栽培を求める農家の種の権利を侵害するので撤回・中止を求めます。3、14BM 育種の品種名を伏せて銘柄名で販売することは消費者の知る権利を侵害するので撤回・中止を求めます。4、有機ジャス認証基準において 14BM 育種技術の使用禁止を求めます。5、地方自治体に対して消費者や生産者が求める従来品種の種子生産提供を継続することを求めます。6、国・地方自治体がカドミウム・ヒ素などによる農地の汚染について十分な調査を行い、長期的かつ総合的な対策を策定・実施することを求めます。私たちの行動提案、これらの要求項目を踏まえ、特に以下の4つについて早急に行動していきましょう。秋田県に従来の秋田小町の原種種もみの生産提供の再開を求めよう。秋田小町の生産と販売が続けられるように消費者は生産農家を応援しよう。秋田小町と秋田小町 R は同じでないことを伝えよう。学校給食に 14BM 育種の食品を使わないことを求めよう。秋田小町をどう守る東京集会参加者一同、以上です。
はい、ありがとうございました。それではですね、この、アピールに賛同いただける方はもう一度大きな拍手をお願いいたします。はい、皆さんの賛成の上でですね、この、アピール文は採択されました。ありがとうございました。これでですね、今日の、全ての、プログラムは終わったわけですけども、途中久保田さんからお話がありました、消費者庁への、賛同、要請文ですね、これの、賛同団体が、今日の朝の時点で21団体賛同が来てまして、先ほどもう1個新しく追加のメールが入ってましたので今22だと思いますが、まだこれからも募集していきます。で、久保さん、これで終わりじゃないんですね。これ、このあとこの賛同を集めてそれをどうすればいいんですか、私たちは。賛同を集めまして、それは消費者庁に対して要求するといいますか、措置を要請するというような、ものですので、その時にはまた、なんか院内集会かなんか。そうですね、うん、院内集会を企画して、うん、そしてそこで直に、消費者庁の方に話を伺ったり意見を交換したりというような、うん、そういうことをやっていきたいと思います。はい、ありがとうございます。ということでですね、今日で終わりではなくて今がスタートということで、これからですね、この秋田小町 R を、やめて本来の秋田小町をどうやって守っていくかということを、この活動を続けていきたいと思います。いいですね、はい、そうですね、消費者として本当に秋田小町を作り続けるために消費者が応援するっていうことが非常に重要かと思います。それについても行動の提起がこれからできると思います、うん、はい、よろしくお願いします。ということで今日本当に会場でもですね、それからオンラインでもたくさんの方から乾杯いただいております。ありがとうございます。これで今日は赤字にならずに済みましたの でまたこの次のね、集会に活動に向けてその余ったお金はですね、ぜひ活用させていただきたいと思いますので、これからまた皆さん一緒に消費者として、それから生産者の方と、それから政協の方とかね、いろんな団体の方も今日参加していただいてますので、皆さん一緒になってこの運動を進めていきたいと思います。ということで、これで今日の、プログラムはすべて終了いたしました。皆さん本当にどうもありがとうございました。はい、オンラインの方ですね、多分今チャットの方にこの、アンケートのフォームというのがURL が出ていると思いますので、そちらの方にもね、ぜひ、ご感想とか、今後こんなことをすべきだとかね、私はこんなことがしたいとか、そんな意見があると思いますので、オンラインの方、それから今日会場に来られた方もこのチラシの方に見ていただいてですね、ぜひそちらの方にご意見ください。今日はどうもありがとうございました。